大野氏は、日本の氏族。文語国における有力な在地武士の一族、文語大見和氏の支流の一つで、文語国王の群王の座とを本拠とした。通詞は、元。詳しくは、文語大見和氏の孔を参照のこと。本流の文語大見和氏は、大和大見和氏の分流である、大上義臣が、任那2年に、文護助を任じられたが、 その前世をしたった領民の願いによって、人気後にその古書記が、王の軍領として留められ、子であるこれ元がその子祖となったとされている。そして、これ元のこの内栄元が、領地の名称である王のを名字としたのが、文後国の王の氏の始まりである。以降の当主も引き続き、元の字を通じとして、名前に用いた。文後大宮氏は、 大友氏が入国する以前から文語国における有力な在地武士の一族であったが、十五代、貞友の養子となって、後を継いだ、初期以降の当主が大友氏歴代当主を除くから返記を賜っていることから、途中から大友氏に仕えていたことがわかる。の人名を、の右側に示してある。詳しい経図は、日本の名字七千0大野氏経図を参照。ありがとうございます。